こんにちは、たくみクラフトと申します。今日は MXR のティミのレビューをしてみたいと思います。今日メインはこちら側の MXR のティミの紹介なんですけれども、元ネタになっているポール・コクレーンのティミオリジナルの方も持っていますので、今日は、この2つの比較っていう形で基本的に紹介していきたいと思います。つまみの構成はどちらも同じで、ボリューム、左下がボリューム、左上がベースで、右上がゲイン、右下がトレブルという形になっています。そしてさらにトグルスイッチでクリッピングの切り替えがついていて、コンプレッションの少ない対象クリッピング、そしてコンプレッションの強い対象クリッピング、そして非対象のクリッピングという構成になっています。では早速弾いてみたいと思うんですけれども、まずこんな感じのセッティングになっていて、ちょっと、ゲインが高めでコンプレッションの効いたリード向けサウンドという音を出してみたいと思います。トグルスイッチの設定はどちらもコンプレッション強めの、対象クリッピングになっています。それではちょっとクリーントーン弾いてみます。MXR のティミーの方からポール・コクレーンのティミーの方、MXR のティミー、オール国連のティミはい、いかがでしょうか。個人的な感想としては結構違うかなというふうに思います。ポール・コクレーンのティミーの方がもうちょっとレンジが広くて、下も上も、どちらも出てるかなというような感じがします。 MXR のティミーもう一回弾いてみると、ポール・コクレーンのティミーポール・コクレーンのティミーの方がコンプレッションが少ない、この設定でもコンプレッションが若干少なくて、 MXR のティミーの方がコンプレッションがもっと効いてるっていうような印象があります。まあ歪みペダルって結構違いが 細かいっていうか、細かい違いにこだわる部分が多いと思うので、これはちょっと同じとは言えないかなというぐらいの違いがあるんではないかなというふうに思います。でちょっと原因を下げてクランチっぽい感じにしてみたいと思います。
それ EQ はどちらも MAX で、一切カットしない設定でいってみたいと思います。そしてクリッピングのつまみは、真ん中で一番コンプレッション感の少ない対象クリッピングという形でしてみたいと思います。で、ちょっと EQ のつまみについてなんですけれども、MXR の方のティミーは、普通の EQ ですね。右に回していくにつれて、その書かれている帯域、ベースならベース、トレブルならトレブルの帯域が出てくるというような、つまみの聞き方になっています。そして、ポール・コクレーンのティミーの方はですね、聞きが逆になっていて、左回し切りで一番、ベースとトレブルが出てる状態。右に回していくにつれて、どんどんカットされていくというような風になっています。なので、全く真逆のセッティングのように見えますが、これで基本的には同じ、どちらもフルでベースもトレブルも出てるというようなセッティングになると思います。じゃあちょっとフランチっぽい感じで弾いてみたいと思います。もうちょっと音量を上げます。ポール・コクレーンのティミー。MXR のティミー、ポール・コクレーンのティミー。ポール・コクレーンのティミーの方がよりトランスペアレント系っぽい、音の粒立ちがはっきりしていて、分離感があるような印象があります。 MXR のティミーの方がもうちょっとコンプレッションが効いていて、ちょっと音の分離が悪いというか、トランスペアレント系の音っていう印象はあるんですけれども、その中では割とちょっと音が団子っぽくなるかなというような感じがありますね。次、ちょっと非対称クリッピングの方を行ってみたいと思いますが、左側 MXR のティミーの方は左側にすると、非対称のクリッピングですね。
ポール・コクレーンのティミーの方は上かな、上にすると非対称のクリッピングになります。こちらのセッティングで弾いてみたいと思います。まず MXR のティミーの方から、ポール・コクレーンのティミー、こんな感じですがいかがでしょうか。ティミー MXR から発売されて、こちらのポール・コクレーンのティミーの方は結構、数が少なくてですね、なかなか手に入りづらいっていうところがあって、 MXR が出してくれたことによって手に入りやすくなって、そこはいい点かなというふうに思いますが、まあ今日聞いていただけた通りちょっと音は違うかなというような印象があります。方向性はまあ似てるはいるんですけれども、やはり元ネタになってるだけあって、繰り返しになりますが、私の印象としては MXR のティミーの方がちょっとコンプレッションが効いて、トランスペアレント感が薄いというか、粒立ちの良さと、コードの分離感っていう意味合いで言えば、オリジナルのポール・コクレーンのティミーの方が勝っているかなというふうな印象があります。まあただですね、MXR のティミーの方が入手性はいいですし、値段もまあ安いので、とりあえずっていう方もありな、まあ別にMXR のティミーも悪い音っていうわけじゃなくて、まあ好みの問題かなというふうに思うので、もちろん MXR のティミーの方がいいという方もいらっしゃると思いますし、まあぜひ一度弾いて楽器屋さんなんかで試していただけたらいいかなというふうに思います。まあ小さくて、ボードの場所も取りませんしね、いいと思います。はい、それでは今日は MXR のティミーのレビューでした。よろしければチャンネル登録、 Twitter、Instagram のフォローもお願いします。以上、たくみクラフトでした。